はい、皆様、はい、ハブの会長さんにですね、やってくださいってこう、雇われてきたわけではないんですが、はい、たまたまここに、大会のために収穫しておりまして、はい、競技の方が、この今の世の中の現状で中心となりまして、はい、私たちの練習の成果を、はい、お客様方に聞いていただくということで、よろしくお願いします。私たちは、海軍兵学校がある広島県は江田島市という広島市から南に浮かんだピースのようなサインの島がございます。そちらが江田島市です。このピースのサインの左斜め上にございますのが秋の宮島という観光地が、宮島行ったことのある方手を挙げてください。お父さんもある。いや、お父さん道がうまい。あはは、素晴らしい。宮島はね、あの三景の宮島と呼ばれてて素晴らしいとこですから。で皆様は、あのかの有名なディズニーランドがある千葉県からのお越しなんですよね。しかも成田空港もあります。もう日本を代表する県です。素晴らしい県からよく広島へご来場くださいまして誠にありがとうございます。いいですか、はい、あのじゃね、それは私のお風呂でご一緒した。あ、ね、いやいや、それ会話を変わらない。いや、そうじゃなくて、情報を得て、はい、今お話ししてるんですよね。あ、そうです。あ、そうです。もうね、全員見て騒いだって。ありがとうございます。千葉県はね、素敵な方ばっかりです。もう見たらすぐ分かる。いやいやいや、はい、まあ今日は広島県のね2人と千葉県の、27名ということで、まあ、仲良くなってですね、なんとかこの南極の日本を乗り越えましょう。はい、早速でございますけども、初めは私の三味線に、鳥取県のお隣の県、鳥取県の民謡になるんですけども、はい、貝殻節という。え、ご存知ですか。はい、知ってます。うわー、すごい、手が抜けませんね、これは。はい、ちょっと一人でね、弾き歌いしてみますんで、よろしくお願いします。はい、あ、やだ、そう、いや。
あります？いやいや、いたいた。皆様、その鳥取砂丘に行かれた中で、裸足で砂の山を上がったよって方、手を挙げて。何ですね。あのですね、私の好きな鳥取砂丘の楽しみ方は、鳥取砂丘に、季節の良い頃を伺って、裸足であの砂山を上がることなんですよ。もうとっても気持ちがいいですから。何なんですか。あ、ですから真夏と真冬を避けて行っていただいたらですね、真夏だとね、足裏が暑いです。で、冬だと冷たいですから、春と秋を私はお勧めしたいです。ぜひ皆さん、今度鳥取砂丘を裸足で上がってみてください。気持ちいいですよ。はい、ということで、鳥取砂丘の、コツを伝授しました。続きましては、こちらの沖民謡から、皆様が明日観光に行かれるかもしれません。浄土ヶ浦国立公園という非常にあの眺めのいい、予定ございませんか。会長様どうですか。浄土ヶ浦会長、こちらすごいです。この東湖、ですね、はい、東湖なんですけど、最後かここからだと大体あのバスで30分くらいのところです。今日行ってきた。あ、もう行っちゃったですか。浄土ヶ浦今日はもう全部行ってきた。松がね、こう生えてて、で、あの静かなね、コバルトブルーのね、素晴らしい景色のところなんですよ。そのですね、浄土ヶ浦の、コウタという新民謡がございますので、ちょっと披露させてください。よろしくお願いします。長雨のよう
の浄土ヶ浦をですね、もし観光に行かれてたら、はい、こうなんかこう風景が浮かんできたと思うんですよね。だから本当にこれは素晴らしい、私も大好きな民謡でございます。皆様大きな拍手ありがとうございます。聞かせていただきます。2番まで弾きますので、どうぞ楽しんでください。よろしくお願いします。松本さん、ちょっと聞いてください。松本さん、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 だけじゃいこう。来年の全国大会を目指して一生懸命頑張っておりますので、皆様応援よろしくお願いします。続きましては、曲は同じなんですけども、今度は私の方が尺八を鳴らしてみまして、こちらの三味線と音をハモってみたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。最後の
よし。それではよろしくお願いします。Thank you.
兵庫県民謡
姫路の民謡になります、姫路の、すげかさ節という次の曲の民謡に説明させていただきます、昔ですね、お夏という、女性、そして清十郎という男性がいたんですが、お夏は大変身分が高い女性で、清十郎は皆様方男性のようにものすごいイケメンなんですけどね、身分がとっても低い男だったんです。で、今の現代ですと別に身分が関係なく一緒になれますけども、昔はそうはいかなかったんですね。身分が高い女性が身分の低い男性と一緒になるなんてもう絶対ごわっとだったんです。その時代にお夏はですね、男前の清十郎に一目惚れしちゃいまして、清十郎もお夏が好きになって、二人は夜逃げを図ります。ところがですね、お夏を取り巻く身分の高い人たちが話し合いの中で清十郎をどうしても捕まえにゃいけ、それで清十郎に金子を取ったという濡れ衣の罪を着せたわけなんです。そしてお夏を取り巻く偉い人たちは清十郎を捕まえてしまいます。そして清十郎はボタンの花が地面にポトリと落ちるような刑に処せられてしまいました。それを知ったお夏は悲しくて、生前清十郎がかぶっていたすげかさをかぶった男性を、こっち向いても清十郎、あっち向いても清十郎、清十郎のことを思い出すばかり、そんな、悲しい実話をですね、民謡にされた方がいました。そしてその民謡を今日皆様に初めて紹介させていただきますので聴いてあげてください。天国のお夏さんと清十郎さん、今日は千葉県から27名の方が聴いてくださいますから、あの世で幸せにやってますか。幸せにやってます。はい、それではすげかさ節皆様に披露いたしますので聴いてください。はっ、ローサー足
悲しみを皆さんすいませんでした。こう盛り上がってたんですけどね。こう何ていうの、いやっぱ大丈夫ジョージは。あ、ありがとうございます。ナイスフォロー。はい、ナイスフォローいただきました。アンコールです。あ、え、いいんですか、アンコールでもう一曲いっていいですか。はい、一番好きなやつやって私の。はい、それではですね、最後にですね、私の18番をさせていただきます。一応ですね、広島県で、音頭の船歌という民謡曲がございまして、昔平の清盛が切り開いたとされる音頭の瀬戸という瀬戸がございまして、昔は今でこそ橋でつながっておるんですけども、昔は橋がなくて、一生懸命ですね、こうおじさんがこう牢を漕いでですね、急流の温度の瀬戸を人を渡してたんですね。ところがですね、意外にこの仕事きつくて、いつの間にかですね、少しでも仕事を楽にしようとこの船歌が生まれたと呼ばれております。そして私、温度の船歌の全国大会に毎年出場して、もう11年ぐらいもう経ってるんですけども、おかげさまで2位が1度と3位が2回なってます。優勝はまだできてません。いつか本当の川田で優勝したらね、NHK のあの東京、はい、あの民謡日本一大会に進めますので、頑張って出たいと思います。よろしくお願いします。はい、それでは最後に温度の船歌を18番歌わせていただきますので、よろしくお願いします。それではこれをですね、炉に見立ててちょっとやってみたいと思いますので、皆さん、私が船を漕いでる船頭だと思って、あと海の景色を思い浮かべながら聞いてください。はーどこいどこいやーり船頭はかわいやひょい温度の英雄の雄、オスメスのオスに司会の詩と書きます。
晴らしい体だよ。ありがとうございます、お父さん。お父さんのね、皮膚のね、ぷよぷよ感にはかないません。素晴らしい。どうもありがとうございました。